はいどうもブラッドです。4月10日今日のエンゼルスやっていきましょう。まずお知らせです。 YouTube や X でメジャーリーグの情報を発信しているフェリックスさんと YouTube 上でコラボすることが決まりました。そこで皆さんにお願いなんですが、フェリックスさんへの質問を募集します。メジャーリーグ全般詳しいのでそういう質問でもいいですし、あとパドレスとエンゼルスのファンの方でありますので、それに関する質問でもいいと思います。まあそれ以外でもプライベートでも何でもいいです。きっとフェリックスさんならもう何でも答えてくれるでしょう。まあ採用するかどうかは別として、もう何でもいいので、ぜひフェリックスさんに聞きたいことがある方はどんどん質問教えてください。説明欄に X のリンク貼っときますので、そこからでもいいですし、 X アカウントなければこの動画のコメントでも結構です。とにかくいろいろ質問して、フェリックスさんがどういう人なのかっていうことが見てる方に伝わればいいかなと思いますんで、いろんな質問お待ちしています。続いてエンゼルスのニュースです。昨日 IL に入ったシルセス、 MRI 検査を受けていますが、今日のところは追加の情報はありませんでした。続いて右肩痛で IL に入っているロバート・スティーブンソンですが、ライブ BP で登板しました。もうマイナーでのリハビリ登板も近いということなんですが、春全く投げてませんので 2,3 週間はリハビリで登板する可能性があるとウォッシュ監督は話しています。よっしゃ、では今日の試合の結果見ていきましょう。今日の試合の結果はこうなりました。ダーン、無念、4-6、惜しくも負けてしまって連勝ならず。気持ちよく先制したんですけどね、まあなんというか今日は全体的にいろいろ持ってなかったかなと。今日はエンゼルスの日ではなかったですね。とはいえ、まあ点差もそうですし、十分勝つチャンスはありましたんで、まあやはり悔しい、非常に残念だなという試合でした。まず1回の裏、いきなり見せました。この男、最強につき。はい。モニアックヒットの後、トラウト。3戦連発、第6号先制ツーラン。で、ここ嬉しかったのが、打ったボールです。94マイルのシンカーで、ちょっと高めのゾーンですよね。今までトラウトが打ってたのは、真ん中とか低めのボールだったんで、こうやってちょっと高めに来たボールも、こうしばき上げて、ホームランにしちゃうっていうところが見られたのがめちゃくちゃ嬉しかったです。これからも、もうどんどん量産体制期待できると思います。ちなみに今日はボストンのタイラー・オニールも打ってますんで、2人並んでホームラン6本でメジャートップタイとなってます。あともう1点付け加えると、トラウトは開幕11試合で6本目ですが、これはエンゼルスの中では歴代最多となります。またまた歴史に名を刻んでくれました。で、ここで朗報です。ようやくホームランセレブレーションが出ました。そして今度は秘宝です。これじゃない。僕的にはこれじゃない。これ賛同いただけるかわかんないんですけど、いや、天使の輪っていうのはいいんですよ。エンゼルスらしくて。いや、でもこれじゃなくない？ヘルメットの上にカチャ。なんかかっこよさも可愛さもない。なんか微妙。え、これでいく1年。よっしゃ、あれが見れるぜってあんまりなんない、正直。どうしよう。これぜひ皆さんの意見も教えてください。このセレブレーションどうでしょうね。僕的にはもう率直にあんまりでした。で、直後2回のサンドバル。ここ持ってないなーって思うシーンが2つありました。まず先頭のミード。ボールカウント2ボール2ストライクからのこの球。まあサンドバル狙い通りの球じゃないっていうのと、オハッピーも結構雑に取っちゃってるんでしょうがないかもしれませんが、まあゾーンに入ってますよね。これで三振が取れなかったのが痛かったです。結局バッターはフォアボール。で、次のバッターシリが完璧に捉えてセンターオーバーのツーベース打つんですが、これ完璧な中継プレーでホームアウトと最初は判定されたんですが、チャレンジの結果覆って得点と。タイミング的には余裕でアウトに見えるんですが、まあランナーのカーティス・ミード、ちょっとかわしに入ってますよね。まあオハッピーとしたらタッチに行ってるはずが、うまくかわされちゃってるんでどうしようもないんですけど、タイミングがアウトな以上、なんとか得点阻止したかったですね。そして3回の裏。ワンアウト後、レンドーンは2球で追い込まれるんですけど、らしさ全開、そこからフォアボール。そして、2アウトで打席トラウトの時に、レンドーン走りました。
今季第1号盗塁成功。先日盗塁ね1個失敗記録しましたけど、リベンジを果たしました。でも走ったタイミング正直謎でしたね。ボールカウント 3-0 です。もし相手がトラウトとの勝負を避けてボール球投げたら、ランナー 1-2 塁で走った意味ないですし、で 3-0 なんでストライクゾーンに来てもなかなか打ちに行かないですよね。でタッチのタイミング見ると結構ギリギリなんで、おそらくピッチャーのモーションを盗んでいるわけでもない。なのでここでのスタートは僕は正直よく意味が分かんなかったです。ただ1個言えるのは、レンドン楽しんでる。単純にプレーを楽しんでるっていうのもありますし、ここで走ったら俺面白いかなっていうのを考えてプレーしてる可能性もあります。いや最高じゃないですか、お仕事が楽しいって。ちゃんとこの回はフォアボールに盗塁と結果残してますし、この調子でレンドン結果を残しつつ我が道を行ってほしいです。あとこの回もちょっと持ってないなって思ったのがあって、モニアックですね。まあ見逃し三振倒れるんですけど、まあ結構高いですよね。まあさっきのカーティス・ミードのもありますし、ちょっと今日の審判エンゼルスに不利に働いてるんじゃないのっていうのは思いました。まあこの細かいのね言い出したらキリがないんですけど、まあファンとしたらやっぱりこういうのはどうしてもかなり目につくんで言わせてもらいました。で直後の4回、ここも持ってなかったですね。まず先頭フォアボール、これサンドバル良くない。ただ牽制で挟んで、よっしゃアウトかと思ったんですけど、ボーク判定で逆に進塁。まあおそらく前の足、右足が完全にファースト側には踏み出してないっていう判断だったんでしょう。ただメジャーはその辺結構緩いかなと僕思ってたんで、このボークは意外でした。そしてカバエロは簡単に追い込んだんですけど、チェンジアップを打たれてしまってすぐ勝ち越しと。でこの次の1点ですよね。連続三振で2アウト取ってバッターハロルド・ラミレス、このフライ、モニアック、これは取ってほしい。ちゃんと落下点入ってるんでね。ただよく見ると顔を背けてるんで、まあ何かライトとか入ったんですかね。あるいは近くに野手が来てたんで、わ接触するかなっていう感じで身構えたのかもしれません。まあいずれにせよモニアック、こういうことたまにあるんですよね。記録はヒットでしたが、痛い落球となりました。そしてその裏、ここはエンゼルス持ってました。まずワンアウト後、ドリューリーなんですが、今季初長打となるレフトへのツーベース、 OK。 そしてツーアウトになるんですが、シャニエル、ショートカバエロの正面に打って、はもう万事休すかと思ったんですけど、まさかのトンネル、え、なんで。これでチェンジのはずが1点差、さらにオハッピーも続いて同点のチャンスだったんですが、まあレンヒーホ、ここは1本出ませんでした。そして7回の表、次の1点どっちが取るかって非常に大事だったんですが、この回マウンドに上がったシスネロ、2アウト後パレデスに痛い一発、レフトポール際ギリギリだったんですけどね。これがパレデス今季第4号、超引っ張り傾向のパレデスらしい一発でした。そしてその裏、先頭オハッピーがフォアボールで出て2アウト後、左ピッチャーのポセに対してモニアックの打順で代打アデル、同点弾期待したんですが、初球のインコースバットを折られてセカンドフライ。まああんまり最近打席立ってないんで難しいかもしれないですけど、なんとかアデル結果出してほしいですね。その後点差を3点に広げられて9回の裏、お相手のピッチャーはピート・フェアバンクス、先頭のヒックス当たり損ないだったんですがレフトへのヒット。で次のシャニエルなんですが、見逃し三振、まあアウトローですけど手が出ない球じゃなかったと思うんですよね。ちなみにシャニエルはストライクゾーンのスイング率がイ・ジョンフに次いでメジャーで2番目に少ない数値となってます。まあこれ自体が悪いってわけじゃなくて、このスタンスだからこそ相手にたくさん投げさせて、で結果的にフォアボールを選べてるっていう面もあるんで、まあ、一概にこれが良くないわけじゃないんですけど、ここは残念ながら最後見逃してしまいました。ただその後レンヒーホのタイムリーが出て、レンドーンもさすがのフォアボール、そして打順アデルのところで代打サノー、開幕から好調のサノーなんで、ここ一発逆転サヨナラも期待したんですけどね。残念ながらインハイのスライダー手が出ず、僕はこの場面お腹を痛くしながら祈ってたんですけど届きませんでした。
レンドーンはヒットがなかったですが、フォアボール2つ、いいです。で、モニアックはヒット1本。トラウト絶好調、嬉しいです。この調子でずっと打ち続けてください。で、ウォードヒット1本ありましたが、2三振。で、ウォードは1つ素晴らしいプレーがありました。レフト左への打球、必死で追って最後は飛び込みながらキャッチ。大事な先頭バッターでしたし、素晴らしいプレーでした。そしてドリューリーはヒット1本ですが、長打が出たのはいいでしょう。で、ヒックスはヒット1本にフォアボール1つ。で、シャヌエル4打数ノーヒット2三振。なかなか浮上のきっかけが見えませんね。これは一回マイナーに落としてもいいかもしれません。っていうのも、今佐野が好調なんで、彼を一塁に置いて、で、開幕からなかなか出場機会が得られていないアデルをもっとどんどん使ってほしいなっていう面も含めて、一回シャニュエルを落とすのはありなんじゃないかなと思います。そして8番オハッピーはヒット1本。で、レンヒーホもタイムリー1本いいですね。で、今日ネトお休みでしたが、全体的にバッティングあんまり良くないですし、精神的なリフレッシュも含めてお休みだったということです。今日エンゼルスは持ってないなっていう場面、いくつかありましたけど、まあそもそもサンドバル調子良くなかったですね。特にフォーシームのコマンドがバラバラだったんで、今後何とか調整してほしいです。これじゃあ昨年までとあんまり変化が見られないんで、また次に期待します。で、ガルシアは今日は無失点、OK。ただシスネロとストリックランドが失点と。まあガルシアも含めてですが、実績あるピッチャーなんでね、そこを期待して獲得してると思うんで、何とかこれから頑張ってほしいです。そして今季初登板となったカーソン・フルマーですが、先頭バッターフォアボールで出すもゲッツーがあり、3人で終わらせています。さあ、なんとかホームでやっている以上勝ち越したい大事な大事な明日。エンゼルスの先発、とうとう来ました。リーサルウェポン、ホセ・ソリアーノ。そしてお相手の先発はザック・リテル。リテルの今季過去2登板は、まずブルージェイズ戦で6回無失点。そして前回はロッキーズ。クワーズフィールドで5回1失点といずれも好投してます。手強いです。過去に対戦がある選手、ほとんどエンゼルスいないんですけど、唯一ドリューリーは結果残してます。まあなんといっても明日注目ソリアーノですね。一体レイズ打線に対してどんな投球見せるか、何イニング投げられるのか。シルセスが長期離脱する可能性も残されてますんで、ソリアーノぜひいい投球明日見せてほしいです。はい。ということで、今回の動画以上となります。ご視聴誠にありがとうございました。冒頭で話した通り、フェリックスさんへの質問があれば、ぜひ X やこの動画のコメントで教えてください。ではまた別の動画でお会いしましょう。レッツゴー!エンジョー!さよなら!バイバイ!